豆腐のこのメンチ、はい。20分ぐらい炒めていって、調味料でトウコンと醤油と中華の調味料甜麺醤っていうので味付けしていって、あの状態にしていくっていう。60食分ぐらい。はい。炒めたら出てくるこの肉汁をもう一回こう逆に肉に吸い込ませる。濁ってるような感じなんですけど、これを透明になるまでちょっと煮詰めてやって、透明になるイコールその肉汁と液体が全部肉に入ったって一応そこまでこう火を入れてやる。汁がだいぶちょっと透明になってきたと思って、これがもっと透明になるように油だけになるぐらいまで。作るとなったら中華とか、僕パスタが好きやからパスタ作ってたりする。1日分ぐらい。正直多かったらこれで足りないぐらい。冷やして団子の形にするみたいな。いただきます。割と中華ってこういう臭み取りみたいな感じで、ネギと生姜は結構多用するって感じですね。これでだいたい今から50分ぐらい火を入れて、そこからちょっと冷ましてさばいていくみたいな。鶏をさばいてからつけるつけだれ、鶏自体にしてこのタレで下味をつけて、オーダーが通ったら辛いタレとかをかけてお客様に提供するっていう。火も止めてあるんで、このまま50分ぐらいゆっくり火通して、それでちょっと柔らかく仕上がる。エビだけで一旦10分ぐらい回して、エビをちっちゃく作
ダクじゃないですか。ちょっと粘り気が出るっていう感じ。豚肉は重曹とか入れて食感出すような処理をして、水でしっかり流して、中華をテンポよくやる処理かもしれないです。シーマージャンって言って、ごまを、うちでいってひいて、それに油を打って作ってるんです。半分ぐらいに大体なってるかなぐらいのイメージ。ちょっと経ったら筋を取る。真ん中で沸かしてるやつが鶏の油なんです。ネギと生姜を入れて油に香りをつけて料理の仕上げにこう入れて香り付けをするっていう、これ中華包丁ですね。もうなんか慣れたらこれが一番使いやすいですね。これも中華のまな板です。こういう切り方をするんで、こういうところでやったらバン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 なる。酢豚で使ってるきなこ豚っていう豚の肩ロースのザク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 って切って酢豚の肉にしてるとこが多いかなって思うんですけど、僕ちょっと筋とか油とか入ってるんですよね。そういうのをちょっとこう取ってから酢豚のさゆかに切っていくっていう、筋も脂身もうまみなんで美味しいんですけど、丁寧にさばいてやった方が歯切れもいいし、火の通り方も割と安定もしてくるので、僕はそんなやり方をやってます。だからそれだけでもちょっと1時間ぐらいかかったりするんで業者から買えば売ってるもんあるし、買ったらその分楽やし時間も空く。こういうのを自分で作って自分好みの味にしやすいというか、常連様が多いのは多いと思います。割となんか日曜日とかお子さん連れで埋まるみたいな、なんかベビーカーとか別に入れてもらっても全然うちはどうぞどうぞって感じなんで、接待でも使ってくれてますし、飲み会とか女性の方だけで食べに来てくれたりも全然あります。使いやすいかなみたいな感じで。知り合いのとこ行ったりとか、なんか無性に王将に行きたいなみたいな、餃子食べたいなみたいな、ほんまにむしろ餃子をやりたかったぐらいだったんですけど、あまりにこう仕込みが大変で、休みの日まで出てきて仕込まなあかんとか、休憩も取られへんとか、そもそもどこにこう直すねみたいなでやめました散々お客さんに言われて餃子やってよってやめてくれって言った中年の時だけうちで包んでやったけども、半分寝ながらね親父とおふくろがやってた感じの店をこうやりたかったから、はい、餃子はもう絶対やって思ってたんですけど、いざやったらさすがに要請へんなってなってでも店舗展開せえへんのとか言われたりするんですけど、逆に僕そういうのが今一切なくてみたいな、言うたら今の状態をより良くしていきたい。特に大きい変化はあんまり僕はイメージしてないかな。こう旅行でも行きたいなと思ったら3日4日は休み取れるぐらいの余裕がある状態ぐらいになったりとか、だからそういうのがこうやってて店がうまいこと営業できてるっていう理想というか、お客さんが来てもらわんと安心して飲みにも行かれへんし。こう繊維があるんですよ。1個の塊の時はこう繊維が入り組んでるんですけど、こうやって分解していったらパーツパーツで繊維が流れてるんで、
それをこう逆に切ってやったら焼肉みたいな歯切れのいい感じの、お子さんとかでも酢豚は好きやし、油もこう筋とかも取ってるから食べやすいみたいなのも一個の理由でちょっとやってるかなみたいな。これがさっき独立はもうずっとしたいかったまあ一応こういうお店っていうの割とホテルとかレストランの勤めが多かったんで、僕はもうちょっとこう楽なスタイルやりたいっていうのがもうコンセプトがあったんで、まあその料理はもちろん習ってきたレシピ使ってやらせてもらってるんですけど、雰囲気とかはもうちょっとこう楽な感じでやりたいっていうのがこう一個の形で、タイミング的にちょっと声をかけてくれた人もいて、まあそれできっかけにもう僕も50なんで、さすがにもうやらんともうできひんやろなみたいな、それで3年ほど前からやらせてもらってるっていうこと溶かして軽く火入れしててます。麻婆豆腐めっちゃ好きなんですけど、関谷さんの麻婆を食べた時にこれが探し求めてた味やってなって、あとめっちゃいい人なんで、なかなかあんな人いないと思いますね。めっちゃいい人とか言ったり、関谷さんに会いに来てるみたいな人もなんかおるから、なんかすごいなと思います。黒目なんで、まあ、ちょっと軽くボイルしてエビっぽい色、まあ、赤くするみたいな。もう色つけるだけ。あと夜にまあ液につけるんですよ。絶対そのホテル時代に私の同期がバイトしてて、今人管理がしてみたいなで出会いました。短期だったらいいよっていう感じで働いてくれたんですけど、なんかそこから長期になって正社になって、で結局僕がちょっと抜けることになったんで、じゃあ手伝ってくれるみたいな感じで、そんな長く一緒に働くとは思ってない。6年7年ぐらい。もともと大家さんがここのお客さんで、息子短期間でちょっとアルバイトを入れたってくれへんって言われて、いいですよって言うて、まだ更新中やもんな。高橋みたいに社員になるかもわからない。いろいろやらせてもらえてありがたいですけどね。全然確かに。北谷さんじゃなかったらやめてるっす。じゃあ行ってきます。自由。いらっしゃいませ。
よだれ鶏のタレで基本1種類のタレが多いんですけど、うちは味噌だれと醤油のタレと2種類のせてます。新規の7番さん、よだれ2人前。看板商品になってる麻婆豆腐が、食べてもらいたいっていうのはありますね。でもそんなにメニュー数ここ正直多くないんで、割とこう自分のおすすめ的なメニューをもうキュッといって入れてみたいな感じにはしてますけど、どれも食べてもらいたいなっていう感じです。はい。これがニンニクでコーチーズ、マーラージャン、ラー油の素みたいな、合わせ豆板醤。めっちゃお酒に合う感じになってますね。自家製ラー油。これでグクグクさして提供する。やっぱり分かれた方が香りの立ちとかがいいんで。はい、麻婆上がります。口コミとかで料理はこうあれやのにインテリアがちょっと安っぽいね。変えた方がいいみたいな感じで言われたりいいやんみたいな。そう、ドラゴンボールも飾ってみたいな。僕の親父が田舎で町中華やってるんですよね。それで僕この世界入ったんで、その空気感でやりたいっていうのがずっとあって、教わったのは大阪でその料理を作りながら空間はやっぱりちょっとこう崩した、ちょっとこう楽な感じの空間にしたいっていうコンセプトがもうやりたいことだったんで、ほんまに今の感じが割といい感じかなみたいな。ただ思ってたより客席が多かったんで、でもう絶対これ一人じゃ無理やしみたいな感じだったんで手伝ってくれたんで、ほんまに今の今だったらもう彼女のファンとかも多いぐらいやし、で作りたい料理を作って飲んでよって言われたら喜んで飲むし結構言ってくれますよ。雰囲気かな、なんかやりたいことっていうんであれば、料理は先輩方がやってた料理なんで絶対美味しいっていう自信があったんで、それが作りたい料理でもあったんです。でもやっぱりこうレストランで食べていただく雰囲気とこういう雰囲気で食べるの同じ料理でもやっぱりちょっと違うかなみたいな、割とこう理想というかやりたいことはやれてるんちゃうかなっていう。美味しいです。ここは中華の刺身がカンパチ。結構いろんな野菜を乗せて全体混ぜて食べる。これはピーナッツ油とごま油を混ぜたやつです。はい、刺身上がります。これはホイコーロー用の茹で豚です。で、葉ニンニク、自家製甜麺醤と、これがチューニャンっていう自家製のもち米をちょっと麹で発酵させて甘酒みたいなやつ。
肉と豆チちょっと茶色っぽいのが豆板醤。はい、お願いします。麻婆豆腐すごく美味しくて、スパイスが効いてて、お酒めちゃめちゃ進みました。お酒が進んで、会話もめちゃめちゃ弾んで。エビマヨのエビを揚げてます。今から、空心菜の炒めるんで、ニンニクと、発酵豆腐と唐辛子を最初に油で炒めて。お天気2名様です。春巻きを1回食べに来てほしいです。春巻きとシューマイはもう目が飛び出るぐらいうまいです。1回30回ぐらい作ったんです。違うわ。僕2日目ぐらいからシンガポールに月1では欠かさず。場所は結構ゴロゴロ入ってる。なんかお客さんが結構びっくりしてくれます。お好みでからど使ってください。骨付きラム。このラムのスパイシーパウダー炒め、これベースがパン粉とかニンニクとかエシャロット、ごま、唐辛子、ココナッツパウダーとかいろんなこう入ったやつでこう最後に絡めるオリジナル。お願いします。
てる、塩味も辛みも出てるし山椒も効いてるしっていう、もちろん旨味もあってっていう中のバランスかな。旨味だけでもないしみたいな、癖になるって言うたらあれなんですけど、割と中毒性のある。また取材受けに来てよ。ありがとうございます。